ぬかがあきおです。東京生まれです。30年ほど前、25歳の時に笠間に来ました。以来この地で作陶しています。とても自然豊かな場所ですが、東京からは車で2時間ほどです。陶器市の時など、たくさんの方に作品を見ていただけるので、生活環境はとても良いです。笠間土のような赤土がとても好きなので、その土を生かせるような焼き物作りを心がけています。私はまた古いものが好きで、特にミッドセンチュリーのものや日本の古いものも好きです。それらのものにいつも刺激を受けて作品を作っています。